馬場さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。はい、今日はですね、毎回この時期にとかいう話から入るんですけど、今ここに置いてるのが口なしですね。でこれはうちでよくやってる挿し木なんかをしたりする時の親木にもしてるやつですけど、バラの花のような花の咲くやつですねの口なしです。でこちらは丸葉の口なしですね。今も花がこの間終わって実がいっぱいついておりますけど、種類がだからちょっと違います。丸葉の口なしですけど、一重の通常の実り口なしなんかと、花としてはそんなに大差はないんですけど、葉がちょっと丸くて小さいので花も小さいんですけど、で、これなんでこの丸葉と両方置いてるかいうとですね、口なしって大体早ければ5月、大体6月ぐらいが花なんですね。で非常に甘い香りの、する人気の種類なんですけど、そんな中でですね、年に2回花が咲く品種があると。で大体その6月頃に花が咲いて、もう一つは9月10月頃に花が咲くという品種があるんですけど、その代表格がこれなんですね。丸葉の口なしですね。でただこの八重花とかじゃなくて、通常の一重の口なしも稀に2回つく時があるんです。でそれはどうやってつくかいうと、この大体剪定はこの花が終わったらもうすぐ切るんですけど、で大体その夏場に7月8月に、翌年の、要は新芽が出てまた芽が出るんですけど、それに、来年の花芽形成するんですけど、でこういうのもだから7月にその剪定をした時に一緒に葉刈りをしてあげるんですね。で葉を全部落としてあげると、当然新しい葉が出て芽が出てってするんですけど、そうすると稀に二期咲きというか秋にまた花を見ることができます。必ずではないんですけど、でも花が終わった直後、なるだけ早い時期にバーッと切ってしまうと結構ちょこちょここの時期ほど花数は多くないですけど、ちょこちょこ花が咲いてくれたりするので、この時期に花言うて秋にちょっと珍しがられるんですけど、で通常二期咲きと言われてるのはこっちなんですけどね、この丸葉の口なしですね。でこういうのでも秋にもう一回花を咲かせることも可能だということです。だから秋に展示会する場合に花があると、この時期に口なしの花がっていう、ちょっと驚かれるというのもあるかもしれないので、正しい一鉢やったから一鉢花が咲くというもんじゃないでしょうから、いろいろやってみられるのも面白いかもしれないですね。秋の展示会で口なしの花が咲くなんてっていうのも、知らない人からしたらなんともないことかもしれないですけど、口なしが大体6月が花って思ってらっしゃる方は珍しいと思われるかもしれないですね。で秋に咲いても香りは非常にいいですからね。そういったものです。で今日はちょっと花が終わってまだいくつか花ありますけど、もうバサバサ剪定をします。で通常はこんな花が終わる前にもう切って挿し木に取ったりするんですけど、今回はちょっとこの剪定するところを動画で撮っていただこうと思って切らずに置いときました。でこれを今日はちょっと剪定をしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。葉っぱがちょっと丸いでしょ。通常のやつはちょっと細長い葉っぱなんですけど、丸葉が特別珍しいということはないけど、でもあんまり出てないですね。
はい、今もこう1本ちょっとバサバサっと切ったんですけど、もちろんもっと刈り込んでも全然大丈夫なんですけどね、よくどこを切ったらいいんじゃろうかっていうふうなご質問を受けることがあるんですけど、口なしっていうのはですね、こういう枝なんか見てもらったら分かるんですけど、こういうところに節というかですね、あるんですね。どういうやつも伸びてるやつも見ると全部にこうやって節があるんですけど、この節々で芽は吹きますので、言うたらどこ切っても芽が出ると言っても言い過ぎじゃないぐらい芽はどこからでも出ます。だからこういうのもあったら別に、ここから元から切ってもここからまた出ますし、この一つ残すんだったらこうやって葉っぱ一段残して切るとか、こういうふうな形で切ってもらってもいいですし、こういうふうにですね。で当然こういうところにも節がありますから、この節の上でポチッと切ると下はこうやって残ってますから、また葉刈りで葉を刈っとくとまた新しい葉が出てきますので、挿し木する時なんかはこういうふうな形でやっといて、一番いいのは発根剤とか使うのがいいんですけど、こうやってちょっと皮を剥いでやって挿しとけばつがると。結構口なしなんかはつがりやすいタイプなので、どういうとこから切って刺してもつがりやすいというものですね。がこうやってあって、当然こうやってありますから、例えば一つ切ればこれも刺し木で使えるし、一個一個こうやってもうこの枝だけでも2つ3つっていうふうにどんどんたくさん数を増やすことができますので、こんなやってしてですね、またこれはこれで節ごとに切っていけば、ここでまた挿し木がどんどん作れるというような感じですね。だから数を増やすのはさほど難しいことではないです。で、剪定も結構どこ切っても平気というかですね、どこ切っても芽はほとんど吹きますので、あまり気にせずにどんどん切ってもらえればいいと思います。で今切ったやつがありますけど、この時期にちょっと枝をもし作ろうというならですね、針金をちょっとかけて枝を作ってあげればいいんですけど、ただ針金かけはですね、この時期にやっても問題はないんですが、あまり強く巻いてしまうと、翌年ちょっと花芽が上がりが悪かったりしますので、花をたくさん見ようと思えばあまり強く巻かない方がいいかもしれないですね。これは八重花の、口なしの方ですね。だいたい先ほども言いましたように、通常はだいたい6月頃なんですけど、ごく稀にというか、葉を全部落としてしまって剪定してあげると、9月10月頃にまた花を見ることが、可能だという形ですね。作りやすい品種というか作りやすい木です、この口なしというのはですね。ただ葉っぱを食う虫が非常に美味しいんでしょうね。口なしにはつきやすいので、消毒は定期的にで、あと実際見つけた時には、エアゾールというかスプレータイプのですね、ああいうの1本準備しておかれるといいかと思いますね。で葉っぱを見ると必ず食べられた跡があるんですけど、そういう時はですね、よく見てあげると葉っぱの裏とか、どっかに隠れてますので、昼間はですね、で夜ガジガジガジって食べるんでしょうけどね、もう気づいた時にはもう丸坊主っていうこともよくありますので、で口なしそれだけ葉刈りをやって剪定してもまた芽が出る、どこからでも芽を吹くと言いましたけど、だから意外と虫に葉を食われてもまた復活しますけどね、口なしの場合は。だからそういった意味では強い、強くて、美味しいみたいです。もちろん食べてみたことはないんですけど、でもお客さんでいらっしゃいますよ。もう虫がしょっちゅう来るからどげな味がすっちゃろう言って食べてみたら、やっぱ人間は食われたもんじゃねえわって言われてましたけど、虫にとっては美味しいんでしょうね。だからそういったので、予防、定期的な消毒、もしくは見つけた時すぐ退治できるようにというふうな準備はしておかれるといいかもしれないですね。あとは
まあ今はホームセンターとかいうところでも販売されてますけど、オルトランとかいう、消毒薬の中に白いこう粒状のやつこう巻くやつがあるんですけど、ああいうのここに巻いとかれるのも一つの手ですね。あれはその匂いでまず虫寄せ付けないようにするのと、水かけたりすると溶けますので、染み込んで気が吸ってそれをまた葉っぱから発散するというような仕組みもあるみたいなので、まあそういったので、予防とか撃退とかいう方法もあるみたいです。だから、そういうふうな消毒の仕方をしてもいいかとは思いますけどね。はい、同じ品種のやつですね。同じ品種の、八重花の口なしの方ですね。この八重のやつは実がつくんですよっていう話してましたけど、ここにもこうついてますけどね、実がこうやって。だいたい八重花ってあんまつかないんですけど、これは、つくんですっていう話をしてたと思うんですけど、結構ちょこちょここんなやって花が実がついてます。これはですね、まあちょっと面白いじゃあ面白いですかね。
はい、先ほどみたいにですね、下の方はあんまり先ほどのはカットしなかったんですけど、こういうふうにもうバッツリ切ってしまっても全然大丈夫ですので、またすぐ葉が新芽が出てきます。で、この8月とか夏場に、来年の花芽を形成してくれますので、だから言ったら8月以降は剪定をなるだけしないという方がいいでしょうね。まだちょっといらない枝もちょろちょろありますけど、これはその口なしの八重花のやつの一応親木なので、来年またわっといっぱい出てくれるようにですねやっていきますけど、はい、こんな感じですね。はい、で3本目がこの、丸葉の口なしですね。これも今実たくさんついてますけど、これはですね実はちょっと今一つ、考えてるのがありまして、株立ちでこう出てきてるやつなんですけどね、これをちょっと来年こう吹き流し風にこうしようかなというふうに思っております。無理やり曲げて県外っていうのもあるんですけど、それにはちょっとあれなので、この今ちょっとうにうにしてるのも使いながらですね、こう吹き流し風にこうちょっと作って遊んでみようかなというふうに思っております。で花がこうだんだんにこう咲いてくれるとまた綺麗かなと。ただ来年はそんなに花はないかもしれないですね。来年思い切って針金曲げていきますので、こういう丸葉だと年2回2期咲きっていうかですね、2回つきやすいということを一つ、知っておかれるといいかと思います。どっかでもし出会えて、こういうの作ってみたいなと思われたら購入してみられるといいかもしれないですね。これも挿し木なんかでも簡単に増やせますので、で花も、香りも非常にいいやつですから、ちょっとやってみられると面白いかもしれないです。はい、ちょっとこういう株立ち風のやつ初めてちょっと私も今回入ってきたのでですね、だいたい1本でこう作ってるやつっていうのは今までも何度もあるんですけど、こういう株立ち風っていうのはちょっと初めてきたんで、ちょっとそういう吹き流し風の形で作ってみようかなというふうには思っております。吹き流し非常に上手に作る方いらっしゃるんですけどね、市内にですね、お願いしてみようかなという気もするけど喜一なんかでお手伝いしてくださってた方ですね、上手ですもんね、方、詳しいですし上手ですもんね。どういった感じでやるかちょっと行って今度ご相談させていただいてアドバイスいただこうかなというふうには思っております。その時はぜひ一緒に行ってお棚拝見じゃないですけど、ダメっち言われるかもしれないですけどと思っております。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、大場さんコメントです。いつもの大内さんです。はい、ありがとうございます。師匠に肥料についての質問です。要するに肥料は梅雨明けから夏場はあまりあげたらダメというふうに言ってる動画はないっていう、しっかりとですね。でもなぜダメなのか師匠が動画でビシッとお願いしますっていうふうに書いてあるんですけど、そこら辺お願いします。一般的にですね、肥料は春と秋と年2回とで、私もこの動画の中で何度も言ってますけど、秋しっかりやって春はそんなに頑張らなくてもという話は何度もしてるんですけど、で、春と秋とでは秋が倍ぐらいいるんですよという話をしてます。これはなぜかいうと春の芽立ちに関係する肥料というのは秋の肥料なので、でしっかり木自体が力を蓄えて春にしっかり芽立ちしようということでの秋の肥料が大事ですよというお話です。で、夏場が要は梅雨明けから夏場がダメやというふうなことを言っているのがないというのがありますけど、実際はですね全然ダメではないんですよ。やり方が一つあるという話ですね。で当然大量にやるのは良くないんですけど、夏場にその梅雨明けから夏場に肥料をあげないという理由のまず一つ目は夏場も真冬と同じで休眠期に入ると根はですね、だから、水は吸うんだけどその養分としてはあまり効果はないですよという
いうふうに言われるのが多いんですけど、実はですね、夏場に肥料をやっても十分肥料は吸うんですね。で吸うっていうことは当然木に肥料栄養分蓄えていきますので、そうするとどうなるかって、もみじなんかのことでちょっとお話ししたと思うんですけど、春以降とか春なんかによく肥料をたくさんあげると、その後の2番目の葉とかその後の葉の成長にちょっと影響が出ますよというお話をしましたけど、そうすると、当然落葉樹だったら葉っぱが大きくなるとなると、当然水をそこにたくさん必要としますので、でも下の根は変わらないわけですから、水の使用量というかどんどん発散する方が増えていきますので、そうすると葉っぱがダメージを受けたりだとか、枝枯れが出たりだとか、最悪の場合木本体がちょっと弱ってしまうということもやっぱ考えとしてはあるわけですね。でじゃあなんでその木に元気つけて葉がたくさん増えて葉がちょっと伸びたりとか、松だったらこう2番目の芽が伸びるという話しましたけど、どうしてじゃあ伸びちゃいけないのかと、今言ったようにその使う量が増えるというのが一つ原因としてはあるんですけど、一番分かりやすいので言うとですね、最近植木屋さんと話すると、木が大きくなったと、剪定するのに上が届かないと、だからもうちょっと思い切ってこうバッサリ半分から切ってくれんかという依頼がよくあるそうです。で、そういうのに詳しい方だと、いやそれはちょっとまずいんだよという話をされると思うんですけど、分からないともうバサッと切ってしまうんです。特に要は本職じゃないけれども、そういう庭の剪定なんかを請け負ってされる方たちが、いらっしゃるんですけど、そういう方たちご存じないのでバサッと切ってしまうんですね。で切ると何が悪くなるかっていうと、上は枝数葉っぱの数極端に減ります。でも根っこはそのままあります。とどういう現象が起きるかというと、根はいっぱいありますから水が必要だ言うてどんどん水を吸い上げるんですね。と発散する部分が上が少ないですから、地上部が少ないですから、木の本体中に水が溜まってしまうんですよ。で溜まってどうなるかいうと、要は水に、盆栽でいう溜めた水につけてるような状態と同じような現象が起こるというふうに言われてます。そうすると上が枯れてしまうということが起こるというか、必ずではないんですけどね、よくあると、中に水が溜まってと木本体ボソッと中が腐れてしまってと、水が溜まってるわけですからね、それと原因は同じですね。だから盆栽でも肥料をやりすぎて上だけ元気になると、根っこはそのままですから、上は水を欲しがる、でも根っこで吸い上げる量は変わらない。そうすると先ほどの植木とは逆です。今度はですね、足りなくて傷んだり、下手すると枯れてしまったりっていうことが起こるわけですね。絶対とは言いませんけど、要は上と下のバランスなんですよ。だから肥料選びの時に以前も言ったけど、窒素リン酸カリでバランスのいいものを選んだ方がいいですよ、数字が高ければいいってもんじゃないですよというお話もしてますけど、要はバランスが大事ということですね。だから地上部と地下系の分とがバランスが崩れると、やっぱ何らかの影響が出ると。だからそういった意味では夏場にあまり、春以降ですね、あまり肥料を効かせすぎて上が元気になると、どうしても根の方が追いつかなくなってきますからね。そうすると水が供給が少なくなれば、上の方は水切れというか水枯れしていきますのでね、そういったことではないかなというふうには思うんですけど、ただ本当に全くやっちゃいけないというわけではないので、実際にうちも夏場に肥料やったりすることはあります。でもやっぱり少量です。本当にやるとしてもですね、落葉樹なんかで枝枯れを絶対というふうには言いませんけど、絶対しないとまでは言いませんけど、極力枝枯れを防ぐ方法としては、やっぱり少量ずつの肥料をずっと1年間通してあげるというふうにやると効果がありますよっていうのを前にお話ししてるんですけど、だから夏場でもちょろちょろあげます。あとは花物ですね。春にちょっと花をいっぱい咲かせたいと、先ほどのクチナシもそうですけど、この夏場に来年の花芽を形成するわけですよね。で、そういった意味ではやっぱ
途切れなくちょっと力を蓄えていって、春もしくは春以降にこうバーッと花を咲かせてっていうふうに思いますので、かといってその花を咲かせるための肥料をやってしまうと必ず翌年しっぺ返しが来ますから、まあそういうんじゃない木本来が持ってる力で出させるという考え方ですね。だからまあ少量ずつを、ずっとというやり方を使ったりします。だからうちでもまあ、桜だとか、まあ、ボケなんかもそうですね、こういったもののやつには肥料をちょこちょこ少量ずつパラパラというふうな形でやったりはしております。はい、大量にはやらないですけどね。はい、まあだからその持っているその盆栽に応じてちょっと上げたりまた上げなかったりっていうことですね。まあだからよく言われるので、夏場は肥料をやっちゃダメですよっていうふうなことをまあおっしゃる方もいらっしゃるのかもしれないですけど、まあ理由としてはですね、やっぱりそういうのも関係してくるとは思います。ただ肥料をあげたから枯れるというふうなことはそうそう、肥料だけが原因でですね、肥料が何か悪さをするわけではないので、肥料を効かせたことによって起こることがまあ原因につながるというだけのことですね。だからまあ何事もバランスが大事ですよということですね。まあ宮崎の言葉で言うと、まあ、てげてげがまあそういうのを昔から言われますけど、まあ、てげてげでいっちゃがっていうふうな、意外とそういう形の方がいいかもしれないですね。ただあれはダメですよ、化成肥料。なるほど。これはですねやっぱ効きが良すぎるというのもあって、で特に化成肥料なんかは根にやっぱちょっと影響が出やすいというふうに聞きます。だから盆栽でやる場合でも化成肥料はやり方によっては非常に効果的ですけど、やり方間違うとやっぱり逆に木を弱らせたりしますので、まあまあ何でもだからほどほどはいいうことだと思います。わかりました。もう一方です。はい。文人町の細幹の松の場合、芽切りに備えた施肥で気をつける点などありますでしょうか。あまり肥料をあげすぎてしまうのも太らせてしまいそうで怖くってきてます。太らせたくないわけですかね。そうですね。文人町の感じを残したいと。で肥料をあげたいけどあげてしまうとってなるんじゃないか。まあそれは往々にしてあると思いますよ。だからその細いのこバーっと寄せ植えというかしてやるやつが、まあこの間赤松なんかもそうですね。あれはですね、実は高松の方がああいうのを作ってらっしゃる方がいらっしゃるんですけど、そこの方はですねほとんど肥料やらないんですね。で最初、まあ、1年目2年目3年目ってずっと肥料やらずに、器はちっちゃいポットのまんまです。でひょろひょろっとしたのがこう何本もこうあるわけです。で芽切りをせずに葉っぱだけ取ると。で、もし複数芽が出てきたらその中のまああまり太らせたくないわけですから、ちょっとまあ一番真ん中に来そうなのだけ残して、あとは芽を取ってしまうと。で1本だけ残してひょろひょろ状態を作っていくんですね。でその時にそこを紹介してくださった方から言われたんですけど、究極の痩せ作りというふうに言われました。だからまあ言うたら人間で言うたらごちそうは食べさせんとそういう状態で育ててああいう細幹を作る。ただいずれはやっぱ木ちょっとずつでも太りますからね。だからまあ春以降に肥料が多いとやっぱ木が太りやすくなるでしょうから、一つは秋しっかり上げて春をまあ上げないとか、別にやらなくても問題はないと思いますよ。ただ秋はやっぱやっとった方がいいでしょうね。目立ちが良くなりますからね。で器をだからあんまり広げないとかですね、そういうのでやると、まああまり木自体は太らせずにひょろひょろ状態で作っていけるかなと。で芽切りをしないとですね、もうどんどんこう伸びていってしまいますから、そうすると当然そこから水を送るのに器が大きくないといけなくなってきますから、だからまあ悪循環ですよね。だから見栄えいい形で細くキープしたければ芽切りはして複数出たらそれを一つ残すというような形で、していかれるといいかとは思います。で春以降の肥料はなったったらまあ別にあげなくても
はい、お水さえしっかりやってればですね、大丈夫だと思いますよ。わかりました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。